僕は今新宿の片隅にある小さな劇場のステージの上に立っています。ここシアタートップスでは1983年11月から23年4ヶ月にわたって770本の作品が上演されてきました。2009年3月シアタートップスは惜しまれつつ閉館しました。771本目の作品はタイトルがさよならシアタートップス最後の文化祭。劇場にゆかりのある人や劇団が集まってさまざまなイベントや公演を行うことにより劇場に別れを告げました。その中でも特に話題を呼んだのがある劇団の15年ぶりの再結成。劇団の名前は東京サンシャインボーイズ。主催者は演劇界の異端児&風雲児&ナイスガイ三谷幸喜です。東京サンシャインボーイズは1991年から3年にわたってこのシアタートップスで公演を行ってきました。毎回1万人を超える動員、当時は最もチケットが取りにくい劇団と言われていました。人気絶頂の時の突然の解散、そして15年の歳月が流れました。彼らが再びこの劇場に帰ってきました。これからお送りするのは東京サンシャインボーイズ期間限定復活公演、タイトルはリターンズ。この小さな空間に10台のカメラが設置されました。このシアタートップス始まって23年の中でも画期的な出来事と言えるでしょう。この番組は東京サンシャインボーイズの復活の記録であると同時に、シアタートップスという劇場がこの世の中に存在していたということを証明する貴重な記録でもあります。
しました。どうぞお入りください。はい。あ、もういい、大丈夫。どうぞお座りになってください。どうぞ。これはどこでもご自由に。あ、そうだ。とりあえず座りましょうか。ただ自由席だそうです。皆さん申し訳ありませんが、お名前とご住所をこちらの紙に記入していただけますか。はい、はい、前お願いしていいですか。あ、いいですよ。ご結婚されて名字が変わった方は名前の最後に旧姓を書き添えてください。名前の最後に旧姓です。それでさっきの話なんだけど、あ、地デジね。地デジが始まるとね、情報の双方向性のやり取りが可能になるんだよ。よくわからないの。つまり簡単に言うと、これまでニュースっていうのは視聴者からすると見る聞くだけだったんだけど、これが地デジになるとリアクションが可能になる。つまり地デジはマスメディアの形を変えるんだよ。すごいね。わかりました。悪い風になんないから安心してていいよ。失礼ですが、これは何が入ってるんですか。あ、ごめんなさい、気になります。なんか中で動いてた感じがしたから。ハムスターなんです。ハムスター、え、いつも持ち歩いてるんですか。いや、私のじゃないの。ちょっと元気がないんで様子を見てくれって。獣医なんです。あ、獣医さんか。あんた獣医なの。はい。俺とこの馬のさ、ケツのあたりにさ、あのこれくらいのおできみたいのができてるんだけど、あれ一体何なのかな。まあ見てみないとわからないけど、おできじゃないかな。やっぱりおできかな。馬飼ってるんですか。あ、いや、正式には俺のじゃないんだけどね、埼玉に秩父高原大牧場っていうのがあるんだけど、そこで働いてるんだよ。ああ、行ったことある。あそこで働いてんだ。正式には働いてるんじゃなくて、手が足りないっていうから手伝いに行ってるんだよ。あのさ、はい、あれ見てたよ。昆虫戦士アリマンダ。ああどうもありがとう。アリマンダでしょ。うちの息子もよく見てた。いや、もう自分の同級生がさ、毎週地球を救ってると思うと俺嬉しくてさ。テレビの世界の話だから。いや、俺たちの誇りだよ。アリマンダでしょ。僕も見てましたよ。ありがとう。俺見てなかったよ。そういえば君は最近テレビ出てないな。あ、今は映画をメインにやってんだ。あ、そうなの。いや、思い出した。この間食べ歩きの番組に出ていたな。よく見てるな。やっぱり俺たちの誇りだよ。皆さんよろしいですか。ああいうさ、食べ歩きの番組ってさ、正直まずいっていう時もあるんじゃない。そうそうそう。正直どうすんの。どうすんの。これ美味しいですね、辛く言うの。すいません。始まるみたいですよ。本日はお集まりいただきありがとうございました。お顔とお名前を確認したいので、呼ばれた人から順番に手を挙げてください。その前に、はい、今日はこれで全員ですか。そうです。ま、これだけ。他の人は来ないですか。来ません。え、これしか来ないの。後の人は。こちらがお呼びしたのはこれで全部です。これだけなんだ。へ、それでは女性の方からいきます。呼ばれたら立って大きな声で返事をしてください。大きな声で返事。簡単な自己紹介もやってもらおう。自己紹介。では加藤大佐。あたしから。はい。まあ、去年までは別の名字だったんだけど、今年からまた加藤に戻りました。どういう意味。子供を3人抱えてファミレスのペニーズで働いてます。武蔵小山店。こんな感じで。 ありがとうございます。黒崎涼子さん、旧姓金子さん。はい、主婦です。子供一人、夫は一人、出版関係です。で、私は今はブライダルセレモニープレイヤーやっています。ブライダル何。セレモニープレイヤー。え、知ってる。あれでしょ。まあ簡単に言えば結婚式のエレクトーンね。あれだ、卒業式でピアノ弾いた子だよ。可愛かったのにな。思い出さなくていいわよ。なるみさなえさん、旧姓高瀬さん。はい。小金井で夫と二人で小さな動物病院をやっています。猫の里親探しもやってますので、可愛い猫ちゃん欲しい人がいたら言ってくださいね。では男子に移ります。大島輝夫さん。はい。正義の味方。かっこいいぞ。まあそういう時代もありました。役者をやってます。なんか一発芸
俺芸人じゃないんだから何でもいいからさ。あ、見たいな、アリマンダ。見たアリマンダすまんねそして関たけしさん、はい、よし。安売りの殿堂サンチョパンサー所沢支店で、主に家電コーナーを担当します。あ、現在のアナログ放送は2011年7月24日をもって終了しますのでご注意ください。ね、テレビは見れなくなっちゃうの？そうなんだよ。だからそれまでに次世代対応のテレビに変えてね。なんでそういうことするの？今のでいいのに。そう思うでしょ。うん、全然違うんだよ。何がよ、次世代っていうのは、うん、ごめんなさい、後にしてもらえるかしら。あと？うん、あとでね。ごめんね。よし、はい。自己紹介は、まあ、おいおい、そうおっしゃらずに。みんなやってるんだろ。やろうよ思うところあって、長年勤めた会社を辞めて先月からコンビニエンスストアで副店長をやっております。ん、会社を辞めた理由ですか？まあ、おいおい上司とぶつかりましてね。喧嘩をした理由ですか？まあ、おいおい私は曲がったことが大嫌いでしてね。私の机の引き出しの、おいおいでいいんじゃないですか？じゃあ、おいおい丹下淳之介さん、日暮里の駅前で日焼けサロンを経営しています何か？真鍋慎一郎さん、旧姓花田さん。はい、養子に入ったんです。まあ、職業は話せば長くなるので。聞かないでよ。去年までホテルで支配人をやったんですが、そこは潰れまして、弟のやってるボウリング場で支配人を半年ほど務めましたが、そこも潰れ、今は妻の父親がやってるスーパーで副店長やってます。そのスーパーも先月火事で店の一部が燃え。ごめん、聞いて悪かった。おいよ、お湯本幸三さん。はい、ずっと会社員をやってたんですけど、一昨年になるかな、脱サラしまして、その資格を取って今は五反田でもみもみっていうクイックマッサージの店をやってます。15分150円。安いね。悪くない激安。林哲也さん。はい、これ職業も言わなきゃダメなの？タクシーの運転手さんでしょ、見ればわかるわよ世田谷近辺を流してます。持田岩尾さん。お、はい。持田岩尾です。皆さん、お久しぶりです。会社員やってます。え、さっき違うこと言ってたじゃん。聞いてたの？よく覚えてるな。さっきだもん。正確には今会社がクビになって、まあ、いわゆるリストラだな。で、知り合いの牧場を手伝ってます。以上。和田真嗣さん。和田さん。はい和田は本日は欠席なので私が代理できました。家内です。奥さん。和田ってどんなやつだったっけ？ほら、メガネかけた小柄な。覚えてる？なんとなく。和田っちでしょ、いたじゃん、動きが素早い。ありがとうございました。呼ばれてない人。はい。北村と申します。
黄色い田村と書いて北村と申します。職業は皆さんボールペンご存知だと思うんですけれども、ボールペンは分解いたしますと、中に芯がございますね。芯の周りにバネのようなものがくっついておりますね。バネを作っております。今日は本当に、楽しみにしてまいりました。すいません。どうぞ。どうもよくわからないんだが、私は今日は柴田から先生に呼ばれてやってきたんだ。ええ、いや他のみんなもそうだと思う。俺もそのつもりだよ。手紙が来たからね。そう、手紙には楠木小学校6年3組の同窓会だった、うん、しかしさっきから見ているとどうもそんな雰囲気ではないんだが。え、同窓会何か。同窓会って何ですか。あんなやつうちのクラスの人。俺も覚えてないって。ちょっとあれ、皆さんは。いやだから6年3組楠木小学校。楠木小学校。あなたは宮殿小学校6年2組。お帰りください。同窓会ですか。え、あれなん。ああ、先生っていらっしゃいますか。お帰りください。同級生、同級生。いや、そうや。あれ、またやっちゃった。いいから帰ってください。本当申し訳ありませんでした。どうぞ皆さん楽しんでってください。いや、失礼いたします。あの人に言われる。もし、一つだけちょっと、すいません。え、何何アリマンダ。どうも。アリマンダの最終回のミノモンダーとほらやり合うとこ、ぐるぐる巻きのところ、あれ本当よかったですね。どうもありがとうございます。あれはどうやって撮ったの。お願いだからもう帰って。じゃあすみません。そっから帰ったんですよ。大丈夫です。なんでわざわざ通りにくいだから。じゃあ楽しんでってください。失礼いたします。もういいですか。ちょっと勘違いにしちゃちょっと激しいよね。ねえエラさん、すいません、今のはなかったことにしてください。柴田村先生はまだ来てないの。ええ、先生は本日はお見えになりません。ちょっと待って、来ないの。はい、いやしかし僕らは先生から手紙をもらって。それについては後ほどご説明いたします。失礼ですが、あなたはどなたですか。先生の代理のものです。はい、どうぞ。先生はなぜ来ない。ですからそれは後ほどご説明いたします。今伺いたい。いいでしょう。柴田村先生は先月他界いたしました。亡くなったんですか先生。はい。いつ。1年前に脳溢血で倒れ、その後リハビリ生活を続けていましたが、2週間前に容体が急変し帰らぬ人となりました。おいくつだったんですか。70歳です。結構若かったんだな。俺100くらいいってると思ったけどな。私も、ジョンソン、私たちの担任だった時っていくつだったの。36年前だから34歳。今の俺たちより若かったの。なんか笑っちゃうね。ジジイの印象しかねえよな。あだ名はお茶の水博士だもんね。髪の毛これだったから。結構生徒思いの先生だったよね。そうそう、進路を決める時も親身になってくれたの覚えてる。俺がさ、芝居の世界に入るきっかけ作ってくれたの実は先生なんだ。あ、そうなの。国語の授業で、俺の朗読すごくうまいって褒めてくれた先生。子供の頃ってそういうのって大きいじゃない。大きいね。それからだもん、人前で話すのが平気になったの。いい先生だったよね。柴田村先生は何をされていたんですか。10年前に教職を離れ、今は専門の宇宙科学を研究なさっていました。ここは先生の研究室です。しかし、ということはどういうことになるのかな。先生は手紙を書いた後すぐに亡くなったんですか。そうなんです。先生はご自分の命が長くないことをご存知でした。そこで自分の教え子たちの中から12人を選び、ご自分の思いを託すことに決めたのです。我々に。そう、あなた方に。皆さんは楠木小学校の昭和48年度の卒業生です。そして柴田村先生が担任を受け持った6年3組の生徒です。そして1961年生まれです。
1961年というのは特別な年なのをご存知ですか？1961という数字はひっくり返しても1961になります。4桁でこういう性質を持った数字は非常に稀です。次は6009年まで待たなくてはなりません。この特別な年に皆さんは生まれた。かねてから1961年には世界の救世主が生まれると言われていました。アメリカのオバマ大統領はこの年の生まれです。しかし彼は救世主ではありません。気象予報士の石原良純、彼もまたこの年の生まれです。しかし救世主ではありません。救世主はここにいる皆さんです。柴田村先生はそれを知っていました。そこで今日もう結構、まだ話は終わっていません。仕事を抜けてきてるのでこれで失礼します。あ、もうちょっと聞いてみようよ。いや、もういい。だんだん話も変な方向に行ってる。僕も失礼しよう。困ります。もともと先生の顔見たら帰るつもりだったんだ。仕事の途中なんでね。ひょっとして表に止まってるタクシーあなたの？夕方には世田谷に戻らなきゃいけないんだよ。だったら俺も帰りてえな。牧場で家畜が待ってるんだよ。いや、みんなの気持ちも分かるんだけどさ、ここはもう少し話聞いてみようよ、うん、先生が僕らを呼んだ理由も知りたいじゃないか、うん、いいから座りなさい。座って、いいじゃないか。すいません、話を続けてください。どうぞ。ありがとうございます。実は今年の初め、柴田村先生はご自分で開発された高性能の電波望遠鏡により衝撃的な事実をつかみました。太陽系から 4.37 光年離れたところにあるケンタウルス・ザ・アルファ・ビーという恒星の第三惑星から無数の宇宙船がこの地球に向かって飛び立ちました。その数1億数千万。それだけの規模の宇宙船が今こちらに向かってきているのです。目的はもちろん地球征服。先生の計算によれば彼らが到着するまで地球時間であと3日。そこで柴田村先生は地球を救うために急遽皆さんを呼び集めることにしたのです。つまり世界の運命は皆さんの手にかかっているのです。何か質問は？なければ次に進みます。帰っていいかな？高野君、だって今のは何だ、慌ての新興宗教か。聞いてください。あの気持ちは分かるけどさ、私は同窓会って聞いたから。もうちょっとだけ話を聞いてみようよ。一体どういうおつもりですか？どういうことでしょう。一体どういうつもりでそんな話を私たちになさるんですか？もちろん地球を救うためよ。よろしいですか？どうぞ。あなたは3日後にその宇宙船団が地球に到着するとおっしゃった。その通りです。そして地球は滅びると。地球は滅びません、人類が滅びるんです。断言してもいい、3日後に人類は滅んだりはしない。おそらく3日後の夜が来ても僕らは何事もなかったかのように4日目の朝を迎えることになる。どうして断言できるんですか？一般常識としてです。常識って何ですか？あなたの意図は何だ？ですから地球を守る。地球を守るとかそんな話はもういい。あなたの本心を聞かせてください。ですから。申し訳ないが、そんな話をされても私たちの中で信じる人は誰一人としていない。いや、俺は信じた。柴田村先生がそうおっしゃったんだろ。あの人は冗談を言うような人じゃなかった。ありがとうございます。これはえらいことになったぞ。なんとか手を打たないとね。ね、先生は亡くなる寸前まで地球のことを心配されていました。今現在宇宙船団はこちらに向かってきています。こうして私たちが話してる今。ちょっと待って、ごめんなさいね、話を途中で取っちゃって。いいえ、本当のことを教えてくれない？あなたは本気でそんなことを信じてるの？当たり前だろ。本気で3日後に人類が滅びると思ってるの？いいえ。おい、信じてはいません。でも万に一つということもあります。万に一つなんかないかもしれません。でも私は柴田村先生の意思を継がなければならないんです。どうして？どうしても。あなた先生の何なの？娘です。お嬢さん。父が倒れるまでは私も楠木小学校で教師をやっていました。父が倒れてからは教職を離れ父の研究室に。どなたかがおっしゃったように、父は冗談でこんなことを言う人間ではありませんでした。あなたはその望遠鏡は覗かなかったのですか？扱えるのは父だけでした。いいですか？どうぞ。百歩譲ってさ、あんたのお父さんが言ってることが本当だったとしようか。だったら真っ先に警察に行くべきだろう。
あんたが本気で何とかしなくちゃと思ってんだったら。父は何度も警察に行きました。しかし信じてもらえませんでした。だからこそ父は皆さんを集めることにしたんです。だからさ、なんで私たちなのよ。さっきから聞いたらさ、わけのわかんないことばっかり言ってさ、なんなのよ。私たちにどうしろっていうの。父は言ってました。皆さんの持っているパワーを一つに集めれば必ず地球を守ることができるって。そんなパワー持ってないわよ私。父には人の潜在能力を見抜く才能がありました。皆さんには選ばれた理由があるんです。父は皆さんの秘めたる才能にかけたのです。じゃあ聞かせてください。私の秘めてる才能とは一体何ですか。秘めたる才能、もしくは隠れた特殊能力。言い方はどうでもいい。私は3歳の時からピアノをやっていました。父に言われたからでした。父は私がカエルの歌を教えられてもいないのに、ドレミファミレドミファソラソファミと音階で歌うのを聞いて、私にピアノを習うように言ったんです。だからそれが何だ。あんたの秘めてる才能はいいんだよ。ですから父にはそういうものを見抜く力があったんです。親なんて大体そんなもんじゃないの。今のだってなんか得意そうに言ったけどさ、そんなすごいこと。もういいや、与田話ここまでだ。いいじゃないか、ちょうどこの中には正義の味方が一人いるじゃないか。誰のことありまんだ。あと君に任せた。おい待ってくれよ、彼女と二人で頑張ってよ。ああいやいや、のんびりしてる暇ないよ。あと3日間しかないんだから。おい、ふざけていい問題じゃないぞこれは。ふざけてもこっちだろうが。いやまあ落ち着いて話そうよ。僕が気になるのは、柴田村先生はなぜ僕らを選んだのかということなんだ。先生の教えがもっとたくさんいるはずだ。だからそれは1961年生まれだからじゃないの。だとしても、クラスには男女合わせて50人いたわけで、その中からこの12人が選ばれたということはやはり何か意味があったはずなんだ。みんなには大変申し訳ないけど、事実だから言わせてもらう。ここにいる12人は、僕も含めて、クラスでは決して目立つタイプではなかった。ここには学級委員長の豊田君もいないし、ガキ大将の山崎もいない。クラス一の美人だった吉岡さんも、優等生の中森君もいない。今はテレビで活躍している大島君だって、当時は目立たない少年だった。いつも乳首出してたよね。それの話。つまりここにいる12人は全員どちらかといえば地味な、その他大勢だった。そんな僕らがなぜ集められたのか、それが引っかかるんだ。父はちゃんとあなた方を見ていました。その他大勢だと思っていたのはあなたたちだけ。父から見ればむしろ皆さんはそれぞれがヒーローでした。父は言ってました。皆さんの持っているパワーを一つに集めれば必ず地球を守ることができるって。あ、いいよもうそんな話だ。待って、もっとちゃんと聞きたいわ。詳しく教えてください、僕らが選ばれた理由を。それは私よりも父自身の口から語ってもらった方がいいでしょう。え、どういうこと。皆さんに見てほしいものがあるんです。もういいって。お帰りになるのは自由です。でもこれを見てからにしてほしいんです。何なの。父の遺言です。遺言。父は亡くなる前の日に皆さんへの思いをビデオカメラの前で語ったんです。あ、こっちの方が見やすい見やすい見やすい。ちょっとこう引くな。あ、先生変わってない。6年3組の生徒たち、ご無沙汰しています。柴田村です。皆さんお元気ですか。このビデオ君たちが見ている時には私はこの世にはいません。娘から話は聞いてると思いますが、その前に娘を紹介します。あ、みどり、おいで。お父さん。いいから、おいで。娘のみどりです。ほら、皆さんにご挨拶して。みどりです。いや、もう向こうで遊んでらっしゃい。皆さん、そういうわけで、この地球に恐ろしい数の宇宙船が攻めてきます。この星を守
さんが言うです。皆さんは選ばれた年に生まれた選ばれた人間なんだから、皆さんは強いパワーを持ってるんです。私はね、皆さんと過ごしたあの1年間でそれを目の当たりにしました。皆さんの力を結集すれば必ず地球は救えます。でもね、君たちはきっと忘れてしまってるだろうね。遠い昔の話だからね。だからここで今から君たち一人一人に君たち自身の能力についてお話ししていこうと思います。まずは高野。はい。高野がいるか。はい。いなさい。はい。お前はね、はい、人忘れてるとは思うが、お前はとてつもない能力を持っているんだ。私は。だから。はい。お前の能力はね。はい。はい。はい。私の持ってる能力ってなんだ。少々お待ちください。かしみかしみかしみ。まさかここまでしか取れてないってことはないでしょうね。どうもそれっぽいですね。こっからが大事なんじゃないか。これテープ終わってるよ。だけど短すぎない？これ父が飼っていた犬です。ゴールデンレトリバーは頭がいいんだ。これはラブラドールレトリバーだけどね。なんで巻き戻しておかないんだ。私に言われても。あんた、なんか聞いてないのか。私の持ってるとてつもない才能について。ごめんなさい、撮影の時は外に出てるように言われました。この中途半端な感じは何だ。しょうがないわ。皆さん、今のは忘れてください。忘れられないよ。皆さんの中で何か超能力をお持ちの方はいらっしゃいませんか。はい。提案なんだけどさ、みんなで思い出してみないか。先生は僕たちに僕たち自身が忘れているパワーがあるって言った。だったらさ、それ見つけてみようよ。先生の言葉を信じるのか。今の顔は本気の顔だったと俺は思う。でもさ、自分に超能力があるとは思えないのよね。そんな記憶もないし。子供の頃の記憶って意外と忘れてるもんだからさ。それにさ、あんたたちの顔を見ててもとても地球が救えるって感じがしないのよね。同意見なら、もしあと3日で人類が滅びるとしてもだ、それを救えるのは私たちではない。もう帰ろう。いやー、俺はなんか救えるような気がするんだよね。うん、俺もそう思う、うん、だからさ、あとは勝手にやってくれよ。え、君は駅まで乗っけて。ちょっと待って。ちょっと待ってくれ。だったら聞かせてほしいんだけど、君たちはさっきの先生の話はどう解釈するの。どうもこうもない。先生が僕らをからかったというのか。死を間近に迎えた先生がそんなことをする理由がどこにある。じゃあ答えは一つだ。この人には申し訳ないが、柴田村先生は錯乱していたんだ。そんなことはありません。俺もそう思うな。俺のじいさんも最後はカッパが踊ってるとかなんとかわけのわからんこと言って死んだ。それと一緒だよ。父は最後までしっかりしていました。全ては頭がおかしくなった年寄りの妄想だ。そういう言い方どうかな。なんてこと言うんだ。なんてこと。あんたちょっと謝りなさいよ、娘さんに。すいませんでした。もう義務だ。俺もだ。すいませんでした。よろしいですか。私は夫の代理でここに来ています。そんな人間が何を言うのかと思いかもしれませんが、私にはさっきのビデオ、先生が嘘を言っていたように思えないんです。ひょっとしたら皆さんはお忘れになってるだけで、本当は何かすごい力をお持ちなんじゃないでしょうか。そんなことはないのよ。私たちはね、普通の人生を歩んできた普通の人たちなの。せっかく集まったんですから、もう少しみんなで話し合ってみてはどうですか。うちの夫もここにいたらきっとそう言ってたような気がするんです。やってみる価値はありそうだな。とにかく私はこのチューブラリンな気持ちでうちに帰るわけにはいかん。よーし、じゃあみんなでやってみよう。いやいや、先生が覚えてたんだから僕らだって思い出せるはずだよ。だよね。よし、じゃあ一層丸くしよう。ダメダメダメ、俺は失礼する。ダメだ、店員さんがだ。よし、よし、どうして終電までには帰りたいんだけど。とりあえず30分話し合ってみようね。じゃあ座って座って座って。もうこれどこでもいいよね。
まず何から始める？なし、とりあえず効果でも歌ってみる？あ、いいかもしれないね。よいいね、勘弁してくれ。効果が覚えてねえよ。こうだよ。魔王の怒りが吹きすさぶ。それ違う学校じゃないの？聞いたことないもん。いや違わない。縦横無尽に汗めぐる魔法の息、いやたかし王さん第三。あ、ごめん、これ大学だったわ。なかなか歌えやがる。なーなーなっちーしーよにーってやつじゃない。それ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 、なーなあつきちしおにだ、もゆる心、我は行く、我こそくすのき小学校。こんな短かったっけ？いや覚えてるもんだな。なんか一気に蘇ってきたね、あの頃が。誰か思い出してもらえない。よく知ってたね。夫がよく歌ってたもので。あ、思い出した。すごい能力といえば一人いたじゃない。誰？丹下くんよ。え、俺？丹下くんモノマネがすごく上手だったわ。俺がモノマネ？田中角栄とかフランク長井とか。ちょっと待ってよ。俺がいつ田中角栄のモノマネした？してたよ。まあその王って、まあその王っていいじゃん。なんか覚えあるわ。でしょ。効果もよく森進一で歌ってなかった？俺が、ね、やってみなさいよ。俺じゃないんだよ。いやいや、お前俺はっきり覚えてるから。俺もなんとなく記憶にあるな。もう一回聞きたいな、森進一。やってたかな。やってた。ほら森進一。歌え。すげえ、俺鳥肌立ってるよ。そうか、すっかり忘れてた。話してみるんだわ。まあ、これで判明したが、少なくとも丹下君には本人も知らない才能があったせいで。待って、秘めたるパワーってこういうことなの？もっと超能力みたいなもんじゃないの？私はそういうのを想像してたんだけど。どうなんですか？まあこれはこれとして。でもさ、幸先はいいんじゃないか。こうやってどんな些細なことでもいいから思い出していけば、最終的には何か見つかるような気がする。次、よし、よし、もう一回効果歌おう。OK。 熱き血しおにゆる心、我は行く、我こそくすのき小学校。ごめんなさい、私ばっかり。今度は誰？彼。俺？彼さ、息止めるのすごく得意だったはず。息止め？一度みんなでどれくらい息が止められるか競争して、確か一番になったのが林くんだったわ。そうだ、覚えてる。確かにあったんですよ。覚えてないな。私の記憶だと2分以上は止めてたんじゃなかったっけ。いや、肺活量があるのは認める。高校まで水泳部だったくらいです。ただ2分はきついな。お前できるよ。測りましょうか。あんたは何でも持ってんのね。誰かと競争したら。よし、俺がやる。あ、出たがりマンだ。自信ねえな。じゃあさ、俺が用意スタートって言って始めてね。頑張れ。用意スタート。あんた短すぎるでしょ。いかでしょうか。がっかりしたよ。がっかりしたよ。変なとこ入った。お楽しみのところ申し訳ないが、もうやめよう。こんなことしてないんだろ。僕は意義のあることだと思うことな、うん、息を長く止められるのは何だ。それでどうやって地球救うんだ。あれじゃないの、宇宙人の毒ガス攻撃の中を突き進むのよ。宇宙人は毒ガス攻撃を仕掛けてくるのか。分かんないけどさ、そういうこともあるかもしれないじゃない。父はあらゆる可能性を想定して皆さんを選んだんです。じゃあモノマネはどうなんだ。あれでどうやって宇宙人と戦うんだ。相手を笑わせるんじゃないかな。宇宙人は田中角栄や森進一を知っているのか。それ以前にあれで笑えんのか。それずいぶん失礼な話じゃない。いやいや、笑えると思うよ。俺はいけると思うな、うん、ネタが古すぎる。相手は宇宙人なのよ。ネタの古い新しいは関係ないんじゃない。しかも言うほど似てないし。ほら、丹下君落ち込んでんじゃない。あの程度なら私だってできる。見せてもらおうじゃないか。まあそれはそれとして、そこまで言うからには見せてもらおうじゃないか。レスリー、こんばんは、マルシェイチです。
君さ、もうちょっと新しいネタないの？例えば、例えば、こんばんは。誰なんだよ。分かんないかな。みんな、こんばんは。みんなこれ誰のモノマネか分かる？こんばんは、桑田佳祐です。忘れてください。いや、そんな新しいって感じしないよ。桑田ってこんなこと言わないっすよ。ごめんなさい。まだやってたの？完全に忘れてた。オンダップ2分19秒です。おー、やる気できるんだな。これは確かにすごいパワーかもしれない。あんた毒ガス大丈夫かもよ。なんだか今日来てよかった気がします。よし、この調子だ。次。私に関して何か思い出すことはありませんか？ちょっと待って。はい、思い出した。お願いします。ごめんなさい、あなたじゃなくて、あなた。俺？あなたさ、ひょっとしてじゃんけんものすごく強くなかった？俺が？私の記憶では負けたところ一度も見たことないんですけど。いやいや、俺はじゃんけん。確かにあの頃は何をするにしてもじゃんけんで決めてた。よくみんなでお金出し合ってさ、じゃんけんに負けた人が近所の駄菓子屋さんに買いに行かされてたよね。でもそんな強かった？駄菓子屋さんに買いに行ったことないでしょ。確かにない。でもなんとなく覚えてるな。お前鬼ごっこで最初に鬼になったことないだろ。ない。最近はどうなの、じゃんけんの方は？いやー、正直最近はやってませんね。じゃんけんぽい。やるねー。でも1回だけじゃ分かんないんじゃない？30本勝負やってみませんか？30本。30回やって何回勝てるか数えるんです。達成する人。よーし、俺が相手だ。おい、アリバウンダーと戦うのかよ。ほっとくけど俺はじゃんけんむちゃくちゃ強いぞ。いやいやいや、ではまいります。じゃんけんぽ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 ん強いって。これどういうことなの？テレパシーの一種なんじゃないでしょうか。相手の心を読むわけですから。テレパシー。よし、これでモノマネと息止めとじゃんけんが。でもさ、あなた昔のことよく覚えてるわね。どんどん蘇ってくるの。ひょっとしたらあなたのパワーは記憶力かもしれないな。私記憶力で選ばれたのかな。普段はどうなんですか？最近はむしろ物忘れがひどくて、動物取り違えて手術したって結構訴えられたりしてるんだけど。そういえば昔はいろんなこと覚えてたわ。そういえばあんたさ、あだ名つけるの名人だったじゃない。私が？そうよ、先生にお茶の水博士ってつけたのも確かあなたよ。そうだっけ。ああいうのってさ、その人のこといろいろ覚えてないとぴったりした名前って思いつかないじゃない。私すっごい才能だなって思ったもん。私があだ名名人？私がさ、1学期の初めに給食のプリン鼻から出ちゃったことがあってさ。の子、それずっと覚えてた。私のこと鼻プリンって言った。私それが定着してだんだん省略されて鼻プンになって、卒業されたら結局プンって呼んでたじゃない。誰だね、プンって。みんなあってくれよ。彼のこと最初にチンゲさんって言ったのもあなたじゃん。チンゲさん懐かしい。そういえばお前チンゲさんって呼ばれたな。そうそうそう、ちょっとやめてくれよ。チンゲさん、チンゲさん、チンゲさん。髪の毛がクルクルだったからあなたがつけたのよ。彼の国語の教科書の上に抜け毛が落ちて、それがチンゲに見えたの。それは違う。チンゲっていうのは名前の単位から来てんだ。それもあるけど、チンゲもあるでしょ。つまり総合的にチンゲさんだって。これね、平気でチンゲチンゲって言ってるけど、相当ひどい名前だからね、これは。チンゲさん、あんたまで呼ぶことはないでしょ。初対面なんだから。うちの夫がよくチンゲさんの話をしてました。くっそ、何年ぶりだその名前で呼ばれるの。せっかく忘れていたのに。はい、チンゲです。今も呼ばれてんじゃないの。こっちも始まってます。はい、これで4人に秘めたるパワーがあることが分かりました。ということは、あとの8人にも何らかの力があると考えていいんじゃないかな。私にはない。次は誰かな。何か私関係で思い出すことはありませんか。頼む。ちょっと待ってね。はい。あのさ、これ今ちょっと思い出したんだけどさ、花プー。何？
やだ、返事しちゃった。ブーさ、なんか昔なんか気功術みたいなのやってなかった？気功術？ほらほら、みんなを並べて気合でえいって倒すやつ。そんなのやった？そうそう、やったわよ。なんかテレビで見て真似してみたらできちゃったって。気がする。皆さん、大至急並んでください。じゃあ並ぼう、並ぼう、並ぼう。皆さん、よろしいですか？はい、お願いします。おお、来た。こりゃ大変、こりゃ本格的になってきたぞ。おすごい、ちょっとプーすごい。嘘、チンゲさん。実は僕もね、一時期チンゲと呼ばれていた時期があってね。僕の場合はその、なんていうか、まあ、包み隠さず話すけど、みんなより若干成長するのが早くてね、男性ホルモンの分泌が良すぎたのか、かなり早い時期から陰毛が伸び始めて。そんな話別にいいですよ。いや、あんまり恥ずかしいから最初のうちはこっそり剃ったりしてね。ちょっと向こう行っててくれませんか？いや、いや、でもそれが友達にバレて、それ以来チンゲと。そうですか。だから思い入れのある名前だったんだけど、だけど、うん、もう踏ん切りがついた。今日からは君に譲る。譲らなくていいから。そんなに思い入れがあるんならあんた使いなさいよ、チンゲさん。だから俺は嫌なんだって。チンゲさん、電話。チンゲです。こっちは順調です。次もう一回歌おう。おしゃれ、問題行こう。はい、花江ちゃんがまた思い出しました。持田君、俺、あなたの口癖を思い出した。これ夢で見たことある？俺そんなこと言ってた？言ってたよ。何かというとすぐこれ夢で見たって。これって一種の超能力じゃない？予知夢っていうやつね。予知夢、未来の出来事を夢の中で先に再現してしまうんです。何か予言したりとかそういう経験は終わりですか？ないな。ちょっとこじつけだったかな。ただそういえば今日のことも夢で見たんだよ。見たよ。いや、俺確かに見たんだよ。こうやってみんなで集まって話し合っている光景を俺はずっと前に夢で見たんだ。じゃあこの後どうなるんですか？本当に宇宙人は攻めてくるの？そりゃその時にならないとわからないんだよ。それじゃ意味がないんでしょ。だからその時にならないと思い出せないんだよ。それじゃダメなのよ。あった。あ、俺これも夢で見たよ。俺お前にどつかれたんだよ。これも一つのパワーと考えていいんでしょうか？いいでしょう。いや、いいんですか？訓練を重ねればきっと予言もできるようになるはずです。次いいですか？また今度なんか調子出てきたみたいに。6年生の時にね、台風の次の日だったわ、9月2日校門出たところの電柱が風に倒れて電線の先が水たまりに落ちて、その辺一帯が立ち入り禁止になったの覚えてない？そういうことあったね。電気が流れ出してすごく危ない状態なのに、一人だけ平気な顔でそこを歩いて学校にやってきた子がいたの。あなたよ。私？あなたひょっとしたら絶縁体質なんじゃない？絶縁体質？電気に強い体なのよ。私は？思い当たる節は？いや、そういえばこの間、店の洗い場でミキサーが壊れて放電して、従業員が3人死んだけど私は平気だったわ。実験してみましょう。それは痴漢撃退用のスタンガンです。失礼。失礼。感じないのか？かゆみ？壊れてんじゃねえのか？試してみたら。おー、やめろお前。決まりだ。絶縁体質いただきます。自分の秘めてるパワーがまだ見つからない人、じゃあパワーが見つかった人はこっちに集まってください。はい。誰か私の秘めてるパワーについてご存じないかな。じゃあこっちに来て丸くなろうよ。何か見つかるといいですね。見つかるわけはない。でも12人中7人に見つかったんだから。来るんじゃなかった。どうして楽しいじゃないですか。この数年職場を転々として精神的にもいささか参ってましてね。
今はスーパーの副店長だって言ってましたね。妻の父親の恩情ですよ。居心地の悪さと言ったら到底骨をうずめる場所ではないと私は思っています。ここに来て自分の進むべき道が見えなくなった。そんな時に柴田村先生から手紙が。自分を見つめ直すいい機会だと。そしたら何ですかこれは。隠し芸大会だ。だったらなぜ帰らない。なぜかな。まあいいじゃないですか、彼も待っているんですよ。自分の秘めたるパワーを誰かが見つけてくれるのを。見つかるとは思えないが。大丈夫、きっと見つかる。どうしたんだ君たちは。まだ見つからないのか。あっち行け。あ、開いた。何、あ、これも夢で見たよ。あと4人か。もういいんじゃねえか。こいつら帰ってもらって俺たちだけで地球守ろうよ。そういうわけにいかんだろうが。はい、私の夫が昔言ってたことを思い出したんですけど。伺いましょう。夫がお友達の一人と学校の屋上の立ち入り禁止の区域で遊んでいたら柴田村先生に見つかったそうなんです。夫はその場で先生に捕まったんですが、そのお友達はお名前は忘れてしまったんですが屋上から飛び降りて逃げてしまった。その時夫と先生は見たらしいんです。そのお友達がゆっくりと飛ぶように落ちていき、そしてスーッと地面に着地した姿を。初めて聞いたわそんな話。ひょっとしたらそのお友達は空を飛べたんじゃないでしょうか。誰。いや、あの頃和田君とよく遊んでた。私だ、高野君。和田はあなたにそのようなことを。はい、今の今まですっかり忘れてました。あの時飛び降りたのはあんたなの。そうだ、あなた飛べるんですか。あの時は確かに私は飛んだような気がした。屋上からジャンプした瞬間に私は全身が空気に包まれたのを感じた。そしてゆっくりゆっくりと降下して気がついた時には地面の上に立っていた。どうして忘れてたんだ。それ以来空を飛んだことは一度もありません。あれが最初で最後。じゃあ今飛んでごらん。そうよ、ちょっとだけでもいいからさ。飛べよ、飛ぶんだよ、うん。危ないですから下がってください。風が来ますよ、風が。瞬間を見たんだと思います。本人は忘れてしまったけれども父は覚えていた。だから彼もここに。おい、見た高野見ろ。うわー、窓が飛んでる。先生飛んでます、私飛んでます。やめない。あれ、下ろして。え、誰か下ろして。おい、見つけてやるか。お願いします。なんかあったっけね。思い出せないわ。みんな効果を飛んだ、効果を。熱き知識に燃ゆる心を我は。そういえば彼ってさすぐいなくななかった。そうそう、なんかさ気まずいことがあるとふーっと姿を消すんだよね。こういうこともあったか。
みんなで夜の校舎に忍び込んだ時も守衛さんが来ると真っ先にいなくなっちゃうんだこいつ。そんなことは思い出せなくて結構ですから。俺もその時のこと覚えてるんだけどさ。何何、忍び込んだ時理科室に行ってみたんで、お化けが出るって噂が流れてさ。解剖された船の亡霊がね。あの時誰いたよ、おちんげさんいたよ。いたいたいた、俺私も。おいおい、なんで俺を呼んでくれなかったんだよ。あの時さ、俺不思議なものを見たんだよ。どういうこと？理科室に入った時、チンゲさんがあの人体見本みたいなやつを倒したんだ。倒した。あれ怖かったね。その時にさ、この男がふっと消えたんだよ。だから逃げたんだよ。いやそうじゃなくて、今そこにいたのに一瞬で消えたんだよ。消えたの？そうなんだよ。だから逃げたんじゃないの？だからそうじゃなくて、俺の目の前にいたんだよ。それがいなくなって、その次の瞬間、今度は廊下の一番離れたところに現れた。どういうこと？テレポーテーションだわ。私は？あなたには瞬間移動の才能があるんです。それはどうだろう。自覚はないの？確かに仕事上でも面倒くさい局面に立たされた時、ふっと消えてしまうことはなきにしもあらずだ。それってテレポーテーションなんでしょうか？消えてみ。いや、そう言われても。そうだ、なんかさ、消えたくなるような状況を作り出せばいいんじゃないの？どんな？ちょっとあんた何様のつもり？あんたね、散々みんなのことバカにしといてね、今更自分にも秘めたの。調子良すぎるな。そうだそうだ。ちょっと待って、それは言い過ぎだ。謙虚さが足りん。おい、消えた。おい、あ、ここに。どうやったの？自分でも信じられない。寒い。ありがとう。私のパワーを見つけてくれてありがとう。よかったよ。よかったよ。あとはこの二人ね。世話の役に立てるんだ。でもこれで先が見えてきたわね。ねえ、和田君はどうして今日は来なかったの？どうしたの？違ってたらごめんなさい。ひょっとして和田君亡くなったの？はい。いつですか？一週間前になります。交通事故で。そうでしたか。夫は先生に手紙をもらい、皆さんに会うのをとても楽しみにしてました。ですから今日はこれを。みんな和田君だよ。和田氏。死ぬような奴には思えなかったな。明るい奴だったよな。あんまり覚えてねえな。あ、これも夢で見た。夫は一体どんなパワーを持っていたんでしょうか。みんな和田君について何か覚えてない？楽しい奴だった。いつも冗談を言って周りの奴らを楽しませていた。明るい男だった。そうでしたか。一番死にそうにない奴だったよな。そういえば昔も一度交通事故に遭わなかったか。あったって。確かね、バイクに跳ねられた。トラックだよ、トラック。いや、両方よ。一学期にバイクに跳ねられて、二学期にトラックに跳ねられたのよ。思い出して、とにかくしょっちゅう事故に遭ってたんだよね。そうそう。だけどさ、全然元気なんだよね。怪我もしないでさ。不思議な子だったよね。あと、こんなこともあった。修学旅行で、あいつだけこれだけに感染したんだよ。確かね、彼の食べたお弁当にだけどういうわけか菌がついてたの。そうそう。一時は死ぬかと思ったけど、あの時も3日ぐらい入院しただけでピンピンして帰ってきたのよ。各生命力のあるやつだった。もう工事現場で遊んでて、頭に鉄骨が落ちてきた時も舌を噛んだ程度で大した怪我はしなかった。まるで不死身の男って感じだったよね。体は小さくて不死身ね。ひょっとしたら和田さんの秘めたるパワーはそれではないでしょうか。不死身ってこと？確かにそんな感じがしたけど。だけど亡くなっちゃったんだろ。彼は本当に死んだんですか？はい。だってもうこうしてお骨に。ああ、奥さん、こういうことを聞いては申し訳ないが、ちゃんと確認はされたんですか？どういうことでしょう？
ご主人は本当に亡くなっていたんですか？だと思うんですか？仮死状態だったということはありませんか？ないと思いますけど。ちゃんと確認したのか？そう言われると、やだ、私どうしよう、なんてことしてくれたんだ。だって不死身だなんて思わないから。ちょっと貸して、今ならまだ間に合う。何？まだ血聞こえる。ご無沙汰します。うわー、まだ血、俺だ、高野だ。あ、どうも。そちらの様子はどうですか？そっちと多分変わらないと思いますよ。あなた、私よ。どうも、どうも。私の隼人チリで、本当にごめんなさいね。いや、ね、人間前向きにいなきゃ。あと二人でゆっくり話しなさい。あなた、どうも、どうも。なんかよかった、なんかよかったね。なんかよかった、ね。はい、じゃあ自分のパワーがまだ見つからない人手を挙げて。なんかないんですか？なんかあの光景に覚えがある。そういえば彼ってさ、昔からあのポーズでしょんぼりしてなかった？そんなに友達多い方じゃなかったよ。何しろ人並み外れて成長が早かったもんで。気にしてたんだ。小学校6年で脇の毛があんな感じだったのは僕だけでしょう。本当さ、よく校庭の隅に座ってたよね。たまにウサギに話しかけてるの見かけたことあるな。それだわ。はい。あなた昔動物と話ができたでしょ。覚えがないな。ほら、よくクラスで飼ってた手乗り文鳥と喋ってなかった？確かに飼育係ではあったけど。そういえばさ、教室にカラスが逃げ込んできた時、あなたが窓の外に逃がしてあげたのよ。あの時も何か話しかけてた。動物と話が、確かに子供の頃そんなことをしていたような。話しかけてみて。これを患者さんのハムスター。自信ないな。早くやってみなさいよ。やってごらんよ。わかります。何を言ってるかわかります。なんて言ってるの？うん、うん、笑ってるの？うん、おう、聞いた？先生、わかるわけないよな。うん、おう、本当に責任持てる？うん、そうなんだけど、うるさい！あ、ごめんごめん。うん、いやだけどね、君たちはいいかもしれないけど。話し込んでるわ。うん、うん、ありがとう。なんだって？彼らは分かっていました。このままでは人類はあと3日で滅びると言っています。マジで？地球を好き放題に汚してきた報いだと。そんな偉そうなこと言ってんのか？畜生、ハムスターの分際だ！ダメダメダメ！大丈夫だろ！池さん、落ち着いてよ。おかしいよ。なるほどな、動物たちはお見通しだったというわけか。よし、作戦会議だ。みんな、これから僕がリーダーだ。僕の周りに集まって。はい。ハムスターも。あ、いや、ちょっとおめでとう。まさか動物たちと話せたとは。君らしいよ。遠い昔のことだからすっかり忘れていたけど、確かに僕は子供の頃動物たちと会話をしていた。それを見ていて、そして覚えていてくれた柴田村先生に感謝しなくちゃいけないな。大した先生だ。これが地球を救うためにどう役立つか僕にはわからないけど、先生の期待に応えられるように頑張ってみるつもりだ。頑張れ。君もきっと見つかる。僕に見つかったんだから大丈夫よ。あ、俺のことはさ、もう忘れて。ね、みんな、なんか思い出さない？彼のパパについて。あった、大島君、あった、大島君、あった、思い出すか。待って、ね、スプーン曲げはやってたね。やってた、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 やってねえよ。あいつそんなことやってねえよ。やってねえ、やってねえ。おお、やめて。頑張れ、頑張れ、頑張れ。できる。頑張れ。よし。うん。
できるできる。ああ、見た見た。もういいよ。何言ってんのよ。あんただってさ、柴田村先生が呼んだ一人なんだからさ。うん、俺さ、何の取り柄もない男なんだ。他の人たちだってそうよ。アリマンダーだけで20年食ってる男だ。すごいことじゃない。彼はもういいんじゃないか。何言ってんのよ。我々だけでなんとかなるんじゃないか。バカ言いなさいよ。帰るわ。じゃあな。またね。あとは俺たちに任せろ。ちょっと待って。思い出してよ。理科室に忍び込んで次の日先生に呼び出された時、この人は関係ないのにずっと待っていてくれたじゃない。私が万引きバレた時も彼は帰らずに待っていてくれた。正直煩わしかったわ。でも嬉しかった。この人はいつも私たちを励ましてくれた。今日だってそうよ。みんなが帰ろうとした時に一番最初に止めたのは彼よ。この人はいつだって前向きだったわ。彼がいなかったら私たちはとっくに解散していたんじゃないの。彼がいたからこうやって一人一人の秘めたるパワーが見つかったんじゃないの。ちょっとあんた、なんかあんだろうがよ。それだわ。何よ。それが彼の秘めたるパワーなんです。父が言ってました、人類を守るために最も必要なパワー、それはくじけない心。くじけない心。あなたが選ばれた理由はそれです。もうそれでいい。そうか、おめでとう。これ本当に勝てる気がするな。宇宙人ども来るなら来い。部屋どうぞ。何それ。今日の日のために父が用意していたんですよ。この UBT というのは、ウブトと読みます。何の頭文字ですか。宇宙防衛隊です。かっこいいんだか悪いんだかよくわからないが、かぶらなきゃダメなのか。どうします、キャップ。いつからこいつがキャップになったんだ。よし、これはウブトの証だ。会議は全員着用ベース。あやさん、あれ僕のは一つ足らないみたいです。なんでだろう。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11。これ11？本当だ、11個しかない。ひょっとしたら父は最初から11人のつもりだったのかもしれません。どういうこと。父が選んだのはベスト11だったんです。だとしたらこの中の一人は先生から手紙をもらっていないということになる。誰。実はずっと気になっていたことがあってね。ここには空を飛べたり、動物と話せたり、瞬間移動ができたり、動物と話せたりと本物のエスパーたちが揃っている。その中で一人だけ宴会芸レベルの技しか持っていない人物がいた。勘弁してくれよ。確かにそうだよ。あれ最初だから盛り上がったけどさ、今にして思えばモノマネでどうやって地球救うんだよ。鳥肌立ったって言ってたじゃないか。あの頃の俺はどうかしてたんだよ。心配よ。俺は宇宙人を終わらせてやる。うまくの日本列島改造論にか。フランク長い。あつきちんしおれび。ガーです。父の手紙を見せていただけますか。持ってくるの忘れた。ここの地図が書いてあったはずです。この辺は詳しいから地図なんかいらないんだ。手紙の中にプレゼント引き換え券が入っていたはずだけど。置いてきた。別にプレゼントなんか欲しくないんでね。嘘よ。プレゼント引き換え券なんて入ってなかったわ。あなたは誰ですか。ちょっと待って。じゃあ何、チンゲさんじゃないってこと。まさか。心配すんな、俺はチンゲだ。というかタンゲだけど。もういいよチンゲで。ただし
日焼けサロンの経営者っていうのはあれは嘘だから。本当は何やってんの？警視庁公安部公安総務課主任丹下淳之介、通称デカチンゲだ。デカチンゲ先月宇宙人が攻めてくると警察に通報してきたじいさんがいた。調べてみると俺の小学校の時の担任だった。そのじいさんはそれから毎日のように警察にやってきては、地球征服だとか人類滅亡だとかわけのわからんこと言って騒いだ。完全に頭がおかしくなっていた。結局じいさんは病院に強制収容。あんたはあえて黙っていたようだが、柴田村先生が入院していたのはつまりはそういう病院なんだ。念のために調べてみたよ。あらゆる専門家に聞いても同じ答えしか返ってこなかった。ケンタウロス座のアルファビーと呼ばれる恒星の第三惑星から地球に向かって宇宙船がやってくる可能性はゼロだ。そんなことはありません。あんたは病院に忍び込み父親を連れ出した。俺はずっとあんたの周辺を張ってたんだ。じいさんはビデオ残しあの世へ行った。あんたはそのじいさんの意思を継いでこいつらを集めた。そういうわけなんですよ、同級生の皆さん。全ては頭がおかしくなった老人とその夜迷いごとを信じる風害な娘の妄想の産物だ。そんなはずはないわ。だったら私たちの持ってるパワーはどうなのよ。くじけない心のどこがパワーなんだ。笑せんな。じゃんけんに負けないやつや、ちょっと電気に強いやつの一体どこが選ばれた人間なんだ。ちょっとじゃない。それぐらいの特技誰でもほじくり返せば一つは二つは出てくるだろ。空を飛べるのは、瞬間移動は、本当に飛んだのか。今となって怪しいもんだ。そんなことはない。じゃあ今ここで飛んでみろ。さあ。おい、全ては幻覚さ。俺たち夢を見ていたんだ。人生の負け犬たち、仲間との再会、恩師の遺言、人類の滅亡、お膳立ては揃ってる。みんな熱に浮かされていただけなんだ、俺も含めてな。嘘よ。嘘じゃない。ここは研究室なんかじゃない。シアタートップスだ、見ろ。解散させろ。父は狂ってなんかいませんでした。あんたこれからどうするつもりなんだよ。こいつらを使って誰かと戦うのか、騒乱罪であんたも逮捕されたいのか。どうやらここまでのようだな。今日のことは全て忘れてください。一刻も早く日常生活に戻られることをお勧めします。では失礼。あの人の言うことを信じるんですか。みんな力を合わせて地球を守りましょう。あと3日しかないんです。世田谷まで乗ってく人、
願いしようかしら。これを頼むよ。じゃあまただ。私も失礼します。なんか食べて帰ろうよ。せっかく会ったんですな。今日は疲れた。申し訳ない。どうすか、どうすか、行きますか。ねえ、いいですね。出たところに大自然があったからさ、そこにしようよ、ね。あ、奥さんもどうですか。よろしいんですか。もう和田君の話もっと聞かせてくださいよ、ね。じゃあさ、俺あの席取って待ってるからね。夢は無駄とは限らない。夢を見られただけでも幸せと思うじゃないか。少なくとも私は大丈夫な気がすんだ。くじけない男だね。大事なものを忘れて。彼らにもう一度挨拶を。バクスター、セシル、元気でな。どうして名前を教えてもらえませんでしたか。私はこの子たちの名前を知りません。彼が教えてくれました。ちょうどその頃、地球上ではまだ誰も気づいてはいなかったが、太陽系から 4.37 光年離れたケンタウルス・ザ・アルファ・ビーと呼ばれる恒星の第三惑星から1億数千万という数の大宇宙船団が太陽系に向かって出発した。目標は地球。彼らが目的地に到着するまで地球時間であと3日。東京サンシャインボーイズ復活公演リターンズ。それでは第2部の予告編をご覧ください。
師匠、なんで俺が。腹くくんなさい。腹はくくってる。スーパーもやめた。こうなったら俺たちがやるしかないだろう。よく言った。よし、キャンプ全員揃いました。よし、これから敵の宇宙船に乗り込む。勝てますか。分からん。作戦はない。大丈夫、きっと勝てる。行こう。ここは俺に任せろ。新家さん、どうして。話は後だ。なあ、死ぬ。どこから来たの。友達にならないか。苦手なものは何。しまった。毒ガス。あんたはそうね、スペースチンゲさん。やっぱね、人間前向きに行かなきゃ。しまった。そうか、そうだったのか。チンゲさん、やっちゃおう。分かったぞ。奴らの弱点は、奴らの弱点は、奴らの弱点は、チンゲさん。大丈夫。仲間をご紹介します。吉田洋。皆様、お流れ、お流れよろしいですか。速やかに退場を下さるようお願い申し上げます。遅くまで本当にありがとうございました。ありがとうございました。シアタートップス最終公演、さよならシアタートップス最後の文化祭、このステージに我々がこうして今立てていること、感無量です。シアタートップスは間もなく消えてなくなりますが、皆様の心にここでご覧になった数々の舞台の思い出とともに、新宿にシアタートップスというおしゃれで素敵ないい劇場があったということを深く刻んでいただければ幸いです。本日はご来場いただきまして誠にありがとうございました。
の休憩です。2009年3月都内のスタジオに彼らは集まった。どうしても嫌だって言うなら、まだね、なんか言うと、おー、大変だった。おはようございます。圧倒的な人気で最もチケットの取りにくい劇団と呼ばれた彼らこそ東京サンシャインボーイズ。旦那さんタクシーの運転手、新宿中野あたり流してます。テレビの人もよく乗せるって言ってたよ。私はやりたくなかったどうしても人が足りないと言われて仕方なく参加した。しかし1994年、東京サンシャインボーイズは30年間の充電期間突入を宣言する。東京サンシャインボーイズの罠を最後に事実上の解散状態だった。彼らが集まるのは実に15年ぶりのこと。期間限定12日間の復活公演、座席数はわずか150。物前ってちょっとなんか浮きすぎだもんな。そしたらなんか変なこと言ってる、出てきちゃう、ど真ん中来ちゃう。伝説の劇団復活の裏側には思い出の劇場との別れ、そして芝居にかける情熱があった。東京サンシャインボーイズ復活公演までの道のり、短くも特別な最高の宴に密着した。取材はこんな一言から始まった。もし生まれ変わるんであれば劇団を作るかったら絶対作らないんですから。いいこともたくさんあるんですけども、その何倍も煩わしさがあったから、まあ、みんな大好きな仲間だけども、15年前解散して本当良かったなと思いますね。東京サンシャインボーイズ、1983年、まだ学生だった三谷幸喜を中心に旗揚げ、後に映画となる12人の優しい日本人、ラジオの時間など傑作を生み出し人気を博した。三谷幸喜にとって、そして劇団員それぞれにとって、東京サンシャインボーイズとは何だったのだろうか。劇団復活のきっかけは、相島和之が三谷へかけた一本の電話。かつて東京サンシャインボーイズがホームグラウンドにしていた劇場、シアタートップスの閉館に端を発した。新宿シアタートップス、多くの人気劇団を輩出してきたこの劇場は2009年3月、23年間の歴史に幕を下ろす。その最後を彼らが飾ろうというのだ。個人的なことを言うと、僕はそんなにやりたくもなかったんですけど、ある時ここにいる相島和之君から電話がありまして、ものすごく熱い電話でですね、みたいになんかやろうよっていう言いまして、しかも彼は病み上がりだったっていうのがありまして、病み上がりの人間そんなこと言われちゃう、でもやるしかないなって思った次第です。三谷はあんな風に言ってますけれども、確かに事実としたら僕が声をかけたのは確かです。でもね、そんなにね、もう熱くとかっていうのはね、あれはね、三谷が面白おかしくね、ああやってね、車に構えてますけど、三谷ととか鬼のように熱いやつなんですよ、本当は。こんだけメンバーが集まれるっていうのはちょっと奇跡に近い気がするんですよね。だって忙しいもん、本当はね。だから三谷は楽しんでくれてんだろうかなっていうのだけが、でもなんか楽しんでそうですね。15年ぶり、劇団復活の呼びかけにメンバーたちは、すっごい嬉しかったですね。なんかまたみんなと本当にやれるんだと思って、まあ普通に考えればもう解散っていうことだったので、声をかけてくれたことにちょっと嬉しさを感じた自分もいたんですよね。本当に素敵な時間に自分は いさせてもらってるなと思いますね。こんな機会を持ってる役者はそういないと思うし、これは幸せなことだなっていうふうに純粋に思いましたね。これ僕らの今のいる状況と、やっぱりどっかリンクしたいなっていうのが
あったんで、まあ、かつての仲間たちが再会するというのがまず最初のコンセプトにありました。まあ、僕もあの15年、経って演出家としてもかなり厳しくなってると思うのでついに来れるかなあのいろいろ決め事もこれから、ね、作っていこうと思います。あの劇団内の恋愛は禁止お弁当に文句を言わないとかねそれからの多忙を極めるメンバーたち、稽古は夜行われた。通常なら1ヶ月以上かかる三谷の芝居作り、しかし今回は本番までわずか10日間、しかもまだ台本すら出来上がっていない。月曜日から、稽古をやろうと思うんですが、本は明日から書きます忙しいんですよ、僕も。いや、まだゼロですよ今は。何だろう、今これだけですねこれから今これだけで、でもこういつもそうなんですけど、こういうのを書いて、でこれをずっと一日見てると話が見えてくるんです。汚いノートですけど、すごいところだって考えてますよ、いつもこれ。大丈夫です、月曜日にはできてます。あの頃と今、東京サンシャインボーイズの芝居作りの厳しさはそれぞれの胸に刻まれている。いや、正直稽古場に来るのが怖かったですね。もう怖かったですよ、すごい怖かったですよ。お前何やってんだよって言われちゃうかなっていう、はい、あの僕としては解散の時は結構ほっとした部分もあったもんですから、というのも結構サンシャインボーイズの芝居っていうのは楽しいですけども、僕としてはやる方としてはもうすごいプレッシャーで、いつももうこの消耗してたもんですから。よし、お願いした。ちょっと、あ、今だとどうなるの。ちょっと、はっきり言って俺はジャンケンむちゃくちゃ強いから。この仲間を信じているから無茶なリクエストもできる。三谷が台本に書いたジャンケン30連勝のシーン、打ち合わせもしていない初めての対決ではもちろん失敗。河本全勝どころかむしろ押され気味。どうしたらじゃんけん30連勝を見せられるのか、どうしたら面白くなるのか、一つのシーンのためにいつだってひたむきな努力をしてきた。今日の10やろう、30やってみよう。それがまず完璧にできてからの解散した当時、私は28ぐらいだったんですよね。ちょうど役者としても本当に突っ張んなきゃいけない時期というか、だからもうみんな本当に結構ギラギラしてたと思うんですよね。すごくこうガツガツしてた感じはありましたよね。意欲的というか、もう目もギラギラしてるみたいな。仲良し集団ではなかったんですね、サンシャインボーイズっていうのは。個人個人のプロ集団だったというか、みんなが。15年前、劇団休止とともに大きな決断をしたメンバーもいる。斉藤清子、彼女は舞台から離れ結婚出産、主婦として生きる道を選んだ。相島からの電話に斉藤は、お断りしました。皆さんはちゃんとお仕事を15年間こう積んできた中にポンと仕事が入るっていうのはご迷惑がかかるなと思って。お願いします。はい、おお。彼女を稽古場に引っ張り出したのは、あの男の復活公演へのこだわりだった。三谷さんが全員が揃わないとやらないっていうのが条件だからって言われたので。1学期の初めに給食のプリンが鼻から出ちゃったことがあってさ。だってこんなこと私がさ、1学期の初めに給食のプリンが鼻から出ちゃったことがあってさ。斉藤は自宅から2時間かけて稽古場に通う。終電へ急ぐ帰り道、声をかけてくれた仲間への感謝の思いが募るという。
梶原善。彼は連絡を受けた時すでに別の舞台のスケジュールが入っていた。それでも三谷は出演の方法を考えた。はい、OK です。はい、ありがとうございました。一応スケジュール的なものを見ると、ここ今やってるお芝居が、9時半ぐらいに終わるんで、まあ頑張っていけば毎日いけるかなっていう気持ちもあったんですが、まあこちらの演出家の方に相談したらやめてくれと。やっぱり三谷の台本がようやく書き上がる。本番まで残された稽古時間は24時間。6×4。ああ、余裕。1日しかないんだ。ちょっと見て、余裕24時間もあるだって。かっこいいな。残された稽古時間が24時間っていうことはみんなで全部合わせて、うん、まだそんなあるんだ。そうきたか。完成した台本を急ぎ頭に叩き込む。しかし三谷のペースを知る彼らに焦りは見られない。立ち稽古とか通し稽古がもうあのラジオの時間に比べたらもう数倍もできたのでそんなになんか心配とかそういうことはなかったです。普通劇団員たちって、まあ、これじゃできないよって、こんな日数じゃとかちょっとした不安とかそういうもの出したりするんですけど、全く誰も出してないっていうのは素晴らしいなと思って。ではちょっと休憩してですね、投資をやってみましょう。投資はい、頭がじゃんけんポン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 5 6 7 8 9 10 11 12 13。課題のじゃんけんも完璧に。この仲間だから生み出せるものが確かにある。これも夢で見た。決まりだ。絶縁体質いただき。ご自分の秘めたるパワーがまだ見つからない人、見つかった人はこっちに集まってください。相島の呼びかけで集まったかつてのメンバーたち。しかしどうしても参加できない役者が一人いた。伊藤俊人。劇団休止後も実力派俳優として活躍を続けたが、2002年くも膜下出血で他界、40歳だった。うちの劇団に関しては伊藤の死っていうのがとてつもなく大きいですから、普通にこう喧嘩してた、伊藤はとかって言いながらね。復活公演は必ず全員集合でやる。三谷はどこまでもこだわった。声なんだけど、何もそこまで舞台の彼のセリフをピックアップして、大丈夫ですよとか、なんか頑張りましょうとかっていうのをピックアップして、で失望開けたら聞こえるみたいな。かつて三谷が書き伊藤が演じた東京サンシャインボーイズの舞台。あ、どうもどうもどうも。いやでもね、その中から伊藤のセリフを抜き出す。脚本にしっくりくる一言、それも彼らしい最高の役柄で。やっぱね、人間前向きに生きなきゃ。ちょっと悩んだんですけども、その、ね、亡くなった人をその声の出演で、しかもその、その亡くなったってことがすごくこうポイントになるような役柄で出てもらってるっていうのが、ちょっとこれはさすがにシャレがきつすぎるんじゃないかとか、お客さん引いちゃうんじゃないかなとかって思ったけども、その僕の中ではそれでもやる価値があるなと思ったんですよね。なぜかっていうと、僕はそれぞれの俳優さんに彼らのそのそれぞれの売りというか、他の人にはないキャラがそれぞれあって、それを僕は一番いい形でこう引っ張り出して、で、
キャラクターを付け加えていくっていうのが僕の作業だから、じゃあ今この段階で伊藤俊人の一番の売りは何かっていうと死んじゃったってことなんですよね。まあ、あんまり僕はそうい う, こう心霊的なものとか、うん、あの霊的なものに関してあの鈍い方なので、あんまりこうなんかそういう体験もないんだけど、あのやっぱここに伊藤がいるなっていう感じはすごくしたので、あのきっと彼は喜んでくれてると思いますね。あなた、私よ。どうぞ。私の早とちりで本当にごめんなさいね。やっぱね、人間前向きにしなきゃ。俳優たちも伊藤の出演に思いが募る。わらっち、俺だ、だからだ。どうぞ。あ、伊藤と俺が、高野が、和田と高野が友達ってしてくれるのも三谷氏の、まあ、愛情というのか。そうなんですよ、まあ、仲が同級生で仲は良かったんです最初の頃が。でもちょっとなんかね、あの別に仲悪くはないんですけどね、最後の方はお互いを分かり合えなくなったままちょっと離れていって、うん、で亡くなっちゃったんで、ちょっと俺の中では伊藤に対してはなんかね、心残りというか、うん、なんかちゃんと謝っとけばよかったかなという思いもありつつ、で今回、うん、和田と高野は友達だったっていうのを設定してくれたんで、なんか嬉しいですよね。それは、ああ三谷さんありがとうっていうのがありますよね。そうなんですよ。あの人がどういう形であれ今回の公演に、関わってるということはすごく嬉しいので、まあ、逆に言うとそうじゃなきゃやっぱり三線ボーイじゃないような気がしますので、やっぱり最高の登場のさす方だと思いますし、感動しましたね。あ、さすが三谷さんだなって思いましたね、本当にね。毎回、始まる前に袖で伊藤さんに、まあ、守ってくださいってお祈りして出るように今してます。くじけない心。今回新たなメンバーとして加わった吉田羊。僕らを見る客観的な目というものが欲しいなというふうに、思いましたので、新たに、吉田羊さん、皆さん、こんな人いたかなと思ってる人もいるかもしれないですけど、いませんでしたから、ね、これから僕ら仲間になる方。今回の作品から僕らの仲間になってくれる女優さんですって紹介をしてくださったんですよ。もう私すっごい緊張してましたし、カチカチだったんで、もうその一言があっただけでなんか自分の居場所が稽古場にこう作ってもらえたなと思って、すごく愛のあるチームだなって思ったんですね。死んでもなんか天国でみんなで集まってお芝居やってるんじゃないですかね、この人たちは。まだパワーが見つからない人。はい、それでここね、多分みんなの気持ちとしてはその和田との再会をもう少し余韻にしたいんだけども、彼女がどんどんもうなんかちょっとこう暴走してる感じにしたいと思うんで、はい、それも言っちゃっていいですか。様々な思いの中で稽古は進む。残された時間はわずか、だが妥協はできない。おできの話の、やっぱりおできかなのところがなんか安心しちゃうとそこで終わっちゃうあとかなんか変な感じになっちゃうから納得いかないみたいな。まず最初のあってやつがあるんですけど、一言のあれで気持ちが入ってないってやりましてね、来た来た来たと。うん、どんどん三谷さんが変えたりするんですよ、セリフが。そうするとメールで追加のセリフのご相談とか言って電話くださいとか言って、電話したってやりますよって言うしかないんだけど、でもまあ信頼してくれてるのかなっていうことで。警視庁公安課公安部公安総務課主任丹下仁之助中将チンゲデカ。チンゲデカさん、近藤さんいる？はい。デカチンゲでしょ、通称デカチンゲだ。丹下仁之助通称デカチンゲだ。デカチンゲ。たった一言で笑いの大きさが変わる。
だから三谷は一つのセリフを練り上げる。先月こらえきれない笑い。そう、この感じ。東京サンシャインボーイズが帰ってきた。今日は大体でも今日1週間で結構分かんないよ。天才だね、やつはね。見たら才能に惚れてるし、その彼の熱い思いっていうか、それにかける思いっていうのもみんなちゃんと受け止めてる。やっぱりみんな15年ぶりに成長してるんですよね。だからそれは稽古しながら見えた部分もあって、本を書いてる段階は僕は15年前の彼らのイメージで書いてたけど、稽古してるうちにプラスアルファが見えてきて、でそれはだから稽古の中で加えていったりとかすることによってよりこう豊かなものにはなったかなって気がしますけども。復活公演前日、三谷は会場となるシアタートップスを訪れた。実に15年ぶりのことだ。すごい久しぶりですね。いやもう楽屋とかも全然覚えてないですね。確かに久々に来るとね、懐かしいなと思うけれども、今はだから僕の頭の中にあるのは、考えにふけるよりもこのセットをどういうことに使うかとか、あんまりこう昔のこととか懐かしむ感じではないですね。あくまでも真剣勝負だが、トップスの空気を感じればあの頃の記憶が嫌おなしによみがえる。台下の奈落、狭い空間を通り抜け案内してくれたのはわずか8畳ほどの楽屋。ここで12人いるわけですからね。12人の優しい日本人やラジオの時間、かつて東京サンシャインボーイズが得意とした群像劇、それは楽屋が狭すぎるのなら役者全員を舞台に出し続けてしまおうという三谷の発想から生まれたのだ。ああ、蘇ってきますね。撮るけどやっぱこういう角度で見ないですからね。やっぱりね、今こういうちっちゃいところでやることないから、まあ、確かに昔はやってたけども不安は不安ですよね。どれだけお客さんが近くにいるんだろうかとか、その反応がダイレクトに返ってくるんだろうかとかっていうのも忘れてるとこもあると思うから、ちょっと最初はね、手探り状態って感じですね。おはようございます。おはようございます。はい、じゃあ頭の客入れのとこからやってみましょう。はい、これでさっきの話なんだけど。はい、一回止めます。日本を代表するクリエイターになった今でも、いや今だからこそ全ての芝居に全力で取り組む。バカのが飛んでる。先生飛んでます。私
やもう本当お客さん入ってから残りの3割が完成するみたいな感じですけど、まあ、多分7割程度だと思うので。シアタートップス閉館記念公演は最後の文化祭と名付けられた。ゆかりのある9つの劇団がそれぞれの芝居を行うオムニバス形式、同じ空間同じセットで9つの芝居が繰り広げられる。あんたの体はただの短い階段よ。違います、天国への階段です。さっきから聞いていいやろ、これは何て言うの。怪しいじゃないですか。面と向かっていくカレルと。東京サンシャインボーイズ復活公演は12日間、一公演150席のチケットは即完売、15倍もの倍率だった。3月18日、ついにその幕が開いた。15年後が楽しみで す, そうです、ね、最高でした。もうただ無音だけでも笑いが起きるっていう芝居ってそうはないと思うんですよね。ありがとうございました。やっぱりお客さんのノリも含めてすごく懐かしいというか、昔僕らはこういう場所にいたんだなっていう感じをとてもこう受けましたね。こう宝物のような時間を毎日この1週間ちょっとの間過ごさせてもらってるありがたさみたいなものは感じましたね。期間限定の復活、その奇跡の宴も幕を閉じた。東京サンシャインボーイズの次回作はリア玉。15年後の2024年公演の予定だ。主演予定はこの男。あの大人たちのあの小劇場芝居を目の当たりにした時に確かに面白いなと思ったんでちょっとしたショック受けちゃったんでいやまあもうこれ一回断ってそのこれぞ水をあけたくないですからね、皆さんに感じ悪いやつになっちゃいますからね、何かしらかしらずいつもいつもだからぜひやらさせていただきます。15年生きてるかどうかわからないから先のことはわからないな。才能のある人と一緒にいられるってのは本当に幸せ。誰も声かけないから俺が声かけますから周りみんなに。15年後でしょ、この15年があっという間だったんですよ。まあ、とにかく生きていたいなと思いますよね、こういうことを経験したら。うん、なんかやっぱり、こうやってみんなで久しぶりに集まれるとそのあとやっぱ進める気がしますよね。先にこれでみんな個の仕事に戻っていくんだと思うんですけども、そこでまた新たになんかこう戦えるような気はします。ちょっと感動ですね。やれてよかった、東京サンシャインボーイズ復活公演。そこにあったのは一流エンターテイナーたちの真剣勝負、時間を超えて輝く固い絆、物を作ることの情熱が生み出す奇跡の瞬間だった。
して膨らむ15年後再復活への期待。本当のこと言うと解散した時にその解散実質解散なんだけども30年の充電というふうに言い換えたのは僕だけどもその僕が本気でそう思ってたかってそんなことなくて30年後もう一回集まる気はちょっとさらさらなくてそれはもう言葉遊びみたいなものでしかなかったんだけど逆に今15年後に一回こうやって集まったことによって多分次の15年後は本当にやるような気がしますね。